鴨さんと言います。ここの前にハロウィンの方でね出会った大分の駆け出し YouTuber でございます。駆け出しですということで今日は編集疲れもありますので肩とまあコーダ法とあとハールアスターの方やっていこうかな。頭のね、はい、お願いします。焚き火をしながら。じゃあちょっとね行こうか。どう疲れてる？疲れてますね。今日は編集もしてたって言ったね。してました。何時間ぐらいやってたの10時ぐらいから朝の、5時ぐらいまでですかね。？5時ぐらいまで。おお、やるね。5時間ぐらい、5、6時間ぐらい。よし。じゃあまあそのね疲れも癒していきましょう。はい、じゃあ肩からいくよ。仕事始めて YouTuber 始めたんですけど YouTuber の方が肩こりやばいでしょ。どうすかね。前は公務員で、朝8時半から5時半、遅かったらそういう時間帯まで机に座りっぱいだったので、あんまり、パソコンも使ってたんで、どうなんですかね。疲労度は編集の方が疲れてるのは間違いないですけど、やっぱりこう自分のやりたいことというか、決めたことに対する姿勢と、何かしらの使命感を持って仕事はしてましたけど、やっぱ天秤にかけるとやっぱ全然違いますね。だからやる気が違う分疲労度っていうよりは充実度の方が勝るから、ここ最近は数字が若干伸び出したりして、そっちもあるから当初その仕事というよりは今の方が楽かなと思いますけど、身体的には絶対今の方がガタきてると思います。生活も別に規則正しいわけじゃないですし、まあ何にしろね、お金を稼ぐって大変だよ。大変ですね。さあどう？肩もみの気持ちよさ的には超気持ちいいですね。超気持ちいい。もう今日はもうあとは癒されていこう。いやもう波の音と焚き火の音と、結構インドアなんで、結構っていうか相当インドアなんで、外出てるんですけどいいですね。僕マッサージされてるだけなんで、いいよいいよ。もうあとはもう感じるままに。はい。一気に手先まであったかくなる感じがします。指先まで火の暖かさもあるからね。一石二鳥だよこれ。全然寒くないもん。寒くないですね。そうですか。ここら辺はどう？気持ちよさ的には。超気持ちいいです。頭超気持ちいいです。頭いいよね。自分でたまにマッサージするんですけど、
っぱ人からされた方が気持ちいいから。はい、全然違いますね。結構没頭しちゃうんで、もう休憩とかも取らんのっすよ基本。いや、まあ休憩取らん方が集中できるからね、作業っていうか。休憩取ったら一旦なんかこう途切れちゃうから。そうなんですよ。それはある。凝ってますか？凝ってるよ。結構凝ってる。この体格にしてはそこね、いい感じには進化してるよ。普段こう撮影でうんこうやって1対1でうん撮影されてる時って、うんなんか普通にこう雑談とかされるんですか？したりしなかったり。ああ、もう無音で。そういや、まあみんな好みがそれぞれなんですよね。ああ、まあそうです。おしゃべりが好きな方もいれば、やっぱこうやってまあほどほどにっていう人もおれば、全く無言が好きな人も、やっぱ好み人それぞれなんでね、まあそこはしょうがないかなって。まあでも流れのままにが一番。もうほんとやっぱこういう時はとことん入れ出されないと損だよ、やっぱり気を見ながら。僕仕事辞めてで実家に帰ってるんですけど、今日一応撮影行ってくるっていう話したら、何するのって言われて母から、ちょっとマッサージ受けてくるって言ったら、ちょっと私も行きたいけん一緒行かんって言いました。そんな感じで言ってる。モデル受けたかったらいつでもどうぞ。しゃあ気持ちいいです。気持ちいいですね。ここいや、外側が気持ちいいです。外側だ。はい、そこですね。そうっすわ、気持ちいい。肩叩き気持ちいいんだよな。はい。頭が最高ですね。
なんかやっぱり一人ほぼ一日一人なんで、うん考え込む時間が多くて、うんどうしようこうしようとか、うんまあ悩むというよりは、うんなんかああしたらどうなるやろ、こうしたらどうなるやろって妄想みたいに。 YouTube はね自分との戦いだよ。そうですね。 YouTube とやってまたどうするかっていうのを考えながら、はいずっとやっていかないといけないから。じゃあちょっとね肩甲骨剥がしていこうかな、はいけどね。腕をああ気持ちいい。ああなんか始めて半年で好きなことをうんうんやってこうみんなにクスッと笑ってもらえるようなとか、うん仕事行きたくない人とかうん学校行きたくない人にうんちょっとでもこう原動力になる動画を上げたいなっていうこうぼやっとしたうん気持ちで半年間やってきたんですけど、うんやっぱ最近まあ短期中期長期で明確な目標を作ろうと思ってで、まあ、収益化っていうのがあくまでも通過点なんで、うん年内には1000人超えたいんですよ。いけるいけるいける。頑張ればいけるよ。はい、なんでもう継続は力なんだから、本当。ここ1週間2週間ぐらいちょっと歯食いしばって頑張ろうかなと思い始めて、はい、腕はこっち失礼します。シュウさんももう2年ぐらい続けられてるんですか2年じゃないよ。2年どころじゃないよ。4年？4だよ。年って言ってましたっけど、うんすごいですよね、続けるって。その仕事もしながら。結構僕のチャンネルとかすごいニッチっていうか、はいマイナーチャンネルなんで、そのジャンル的にねはい結構大変やったね。まあそうですよね、最初ですね。やっぱマッサージが好きな人じゃないと見ないし、はいね、バラエティーっていうことでもないから、まあその中でも集めて、まあまあでも副業って言っちゃあれやけど、まあ働きながら気楽なもんですよ。なんか本業でやるのが一番大変、YouTube は。まあそうです90% 以上が諦めるからね、収益化までには。まあそうですね。やっぱ95%、うちら5%以内やから。はいなんかそのやりよったけど思うんですけど、なんかやっぱ自分には自信があるし、自分を一番自分が信じてあげたいし、なんか今までやっぱ好きなことを見つけることなくて、継続もあんまりこうなんか自分で自分を信用してなくて諦めてきた部分とかいっぱいあったから、頑張って続けたいなと思うんですけじゃあね、まあ、ヘッドマッサージって言っちゃあれやけど、まあはいそういうヘッドマッサージっぽいやつをやっていきます。ど、はい、はい、それじゃあ失礼いたします。気持ちいい、超気持ちいい。ハーブですかこれ？そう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 、そういった類。トニックっていう感じだよ。へえ、超すっきりするっすわ。
こういう頭のマッサージとかも独学で学ぶんですか？まあいくらでも学べるよ、こんなんは。まあいくらでも動画あるしね、プロのマッサージの。なんか駅って専用のやつが売ってるんですか？売ってるよ、これは。パールワッサーっていうね、もう本当に売ってる。あんまりするとこは少ないんじゃないかな。まあ床屋とか美容室とかそっち系の方はやる人はあるかもね。マッサージあんまり使用しないな、これな。
くなった気がしますわ。軽くなったね、だいぶね。はい。もともと死ぬほどガタイがいい方じゃない、まあ比較的いい方なんだよ。肩はもともと柔らかいと思うんだけど、まあちょこっと硬くなってるからね、すごく取りやすいと思う、肩こりは。はい、じゃあ最後にね、腕をね、締めにいきますよ。はい。万歳してください。はい。伸ばします。ああ、気持ちいい。伸びるっすね、これ。頭をね、こうしてください。脇をね、伸ばすよ。ああ、気持ちいいっす。で、このままね、はい。今度はね、腰を伸ばします。はい。よいしょ。ああ、やばい。今度はね、こっちに行きます。はい。よっしゃ。さあ、だいぶいい感じにはなってきたんで、そろそろ締めかな。どうでした？いや、気持ちよかったです。最高？最高です。なかなか僕結構こういうイベントを自然系のイベントをよくやるんですけど、人生で受けるの一度きりじゃない？受けるの？こんなこと。いや、もうそれはそうですね。こんなことをできるのは本当、受けられるのってね、すごい貴重だと思うんだよ。いや、本当ですよ。波の音と波の音、火の音、自然に揺られながらマッサージとか、多分叶えたくても叶えられない人って多いんだよね、こういうの。よかったよかった。これでちょっとは一つのね、記念だ。はい。よし、締めだ。はい、それではお疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。気持ちよかったです。よかったですか？最高です。明日からも頑張りましょう。頑張りましょう。お互い様 YouTuber としてね。はい。ね、今日帰って今日から頑張ります。一つの記念としてこれは取っといてください。ありがとうございました。はい、それではですね、お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、ではね、終わります。